それで今日のメッセージですね。はい、今日のメッセージは人生で大切な3つのことです。皆さん今日表書いてくださいね。人生で大切な3つのこと。人間はね3つだと覚えられます。だから書かなくてもはい大丈夫です大丈夫、表書いた方がいいです。人生で大切な3つのこと、きっと大丈夫。この御言葉を読めばもう誰でもわかる。はい、第一コリントの13章の13節、はいってほら、はーって美穂ちゃん、はいって感じで、はいって感じで覚えて帰ってくださいね。はい、はい、読みましょう。はい、こういうわけでいつまでも残るものは信仰と希望と愛です。その中で一番優れているのは愛です。なんだ3つって簡単じゃないって感じでね、信仰と希望と愛ですから、ね、で信仰、まず一番目は信仰ですね。信仰が始まりなんですよ。私たちキリストを信じるという信仰の決断が、その決断した時には聖書、旧約聖書なんか分かってないですよ。私旧約聖書まだ読んでなかったです。信じた時はただキリストの愛を信じた。だから信じて、そして洗礼を受けるっていうのは状況が整って、旧約聖書が全部分かって、全て分かってからっていうと全て分からないけど一生受けられないんですね、洗礼って。で聖書の中にローマ書の10章の10節、はい、人は心に信じて義と認められ、口で告白して救われるのです。心にまず信じたら、そして告白するっていうことは洗礼を受けるってことで、みんなの前で告白したんだ、隠れキリシタンじゃないよね。洗礼を受けるっていうことはね、だから洗礼を受けてみんながいる前で、はい、私クリスチャンになりました、じゃあ洗礼を受けましょうって。で洗礼ってね、実はね過去なんですよ。もう洗礼を受けたらみんな過去ですよね。ある人は10年前、ある人は20年前、ある人は30年前、ある人は40年前でね、私10年ぐらいはみんな覚えてると思う。何年何月何日で自分の洗礼はもちろん20年30年でも覚えてると思うんですけども、それと同時に年をいくと、認知症がどうのとかありますしね、忘れる可能性があるのでね、この洗礼って私すごく思ったんですよ。心に信じるっていう時は、その時は何月何日だって分かんないけど、洗礼日はみんな分かってるでしょ、書いてるから。とか教会によっては洗礼カードもくれるんですよね。でもちろんもらわなくっても聖書、私はねロサンゼルス日系人教会だったんですけども、聖書いただいた。その時初めて求心のついた聖書いただいて、そこに洗礼日書いてもらった。でもその聖書は誰かに貸したら戻ってこなくってないんですけども、誰か読んでくれていいんだなって。でもそれよりも自分がしっかりと控えてるから、記録として残ってるから。だから洗礼は記録として残すために必要だなって、すごく最近になって40年を超えたら思ってくる。記録として残るために、だから神様ね、洗礼を受けなさいって言うと、やっぱり私たちのためだなっていうのをつくづく思うんで、規則じゃないんですよ。もちろん私たちのために洗礼告白して洗礼受けるってことはメリットがあるんですよ。それなのにある人はね、教会に何十年も行ってるんですよ。20年も洗礼受けてない人いるんですね。皆さんのことじゃないですよ。ここ20年経ってませんから、まだ2年も経ってないから笑ってください。でもある教会は。ということは私思うのね、完璧になってから、完璧に聖書旧約分かってから、完璧に自分の行いが良くなってからなるわけないじゃないですか。で一生洗礼受けないで終わるんだろうなって。でも心に信じてるから、神様全部ご存知だからそれはいいんですけれども、もったいないなっていうのを私はちょっと思ってね。で信仰がスタートで、そして頂点は信仰によって行くところが天国ですけども、その2番目は希望です。希望ですよ。信仰によって始まったその私たちの希望、天国まで。頂点は希望天国なんですけども、私たちのこの希望っていうのは、ちょっとヘブル書の6章の19節、ヘブル書の6章の19節、この望みは私たちの魂のために安全で確かな怒りの役を果たし、またこの望みは幕の内側に入るのです。この旧約聖書は神様しか入れないところで、私たちも天国と堂々と行けるっていうことなんですけどもね、私望みがあるからですよ。いつかね、慌てる必要ないんですけど、誰でも死ぬんですよ。皆さんびっくりしました？私は死なないって、私は病気にならない、
私は知らないと思ってらっしゃる若い方皆様、でもいつか今から100年経ってこの地上にみんないないと思います。ここで若い方もその時望みがあるんですね。天国は確かに私たちその望みっていうのはね、望みによって救われているんですけども、目に見える望みはね、見えてないんですよ。望みは目に見えないんです。当たり前ですよ。見えたら、聖書の中に見えたら望みじゃないと、見てることをなんで望むんですか、でしょ。信仰と似てるんです。見えてないから希望するんで望むんですよ。希望とは目に見えないものなんです。そして神の救いは過去の洗礼があるけど今信じてる。そして将来も天国に行くって希望を持ってるでしょ。だから将来の不安はないんですよ。心配することないんですよ。お金があるとかないとかの問題じゃないんですね。お金にかけたら、お金3億円持ってても不安な人いっぱいいるんですよ。私3億円ないですよね、なくっても心配しないでしょ。イエス様信じてるから。それでこの望みはですね、私たちの安全で確かな怒りの役を果たすで、船をですね怒りにつないで置いとくと船が動かないんですね、岸に。なぜか怒りっていうのは船を止めとくためなんですね。だから望みも私たちは揺れ動かないでしっかりと望みを持ってたら動かない、揺れ動かない、怒りに船がつながれてるように怒りの役を果たします。安全なんですよ。で揺れ動かされない確かなもんです。私たちのそして望みはもちろん天国があるけど、この地上でまだ生かされてるから、焦らなくていいですね。だから望みはみんなそれぞれこの地上での望みは願いは違っていいんですよ。若い人は20代の人は20代の願いがあるでしょう。そして30代、今オリンピックがもうすぐ終わりますけれども、今度東京オリンピック4年後を目指して、もちろんその前からも一生懸命努力している人、一番長期は4年後を目指す。でもその前に1年後の長期の目標を立てて、みんな望みがあるんですね。私たちオリンピックに出ようっていう望みはないと思いますけども、もちろん奇跡だから何が起こるか分かりませんからねいいんですよ。ただ別にオリンピック出るだけが望みじゃないでしょ。私たちは普通の人間としてね、自分で天国行くまで望み持たないと、ある人は思うんですね。年を取ったら年を取ってだんだん降りていくって、そしたらなんか死ぬ時も降りてるって何にもないって。そうじゃないと。私はクリスチャンとして、それは若い時のようにこういうふうな高い山はないけども、ずっとこうなって登っていくともう天国行くんですから。上り坂、私は上り坂の坂だと思うの。だから間違ったら下っていくなんて思っちゃダメですよ。望みがないじゃない、それじゃなんかクリスチャンになって何なのって。で年とともに望みもなくって消えゆくままにじゃないんですよ。成果じゃないんですけどねで私たちは望みはね、30代は30代の望み、40代50代60代の願いですよ。願い持つんですよ。そして2番目はその願いはあったらいいなから具体的なことを考える。具体的なこと、そしてその具体的なことを実現するために一歩短期の目標じゃない、その短期の目標を行動に移して、そしてだから願いは叶うまでやっぱり時間かかるよね。待たないと。ある人は10年計画が分かんない。今の時代はですね、物は何でもあるから待たされるのが嫌なのね、若い人は。私たちは待つことができるかも分かんない。50代超えてるからごめんなさいね、50代超えてなかったら待ってないか分かりませんけども、もう待つっていうことは慣れてるじゃないですか。慣れてないか分かりませんけども、でも今の子は目標を持って叶うまで待たないとダメなのよ。待つことがインスタントのコーヒーじゃないんだから。お湯を注げばすぐコーヒーが待ってる間にキリストに信頼を受けながら願いを持って、だから望みを持つっていうことは大切なんですよ。バランスだから何にもありません。信仰だけで、その信仰の望み持てばいいんですよ。誰か年取ったら若い人を育てることができるでしょ。育てるってかっこ言わなくてもいいけども、日本にね、若い人が後ろを見てあんな年寄りになりたいなって、ああいう60代になりたいなって思わせるだけでもすごいことでしょ。それが反対に活躍できる、他の人が活躍できるようなお役に立てるだけでも素敵じゃないですか。つまりクリスチャンは天国行くまでやることがあるってことです。クリスチャンじゃない人はね、男性は特にね、仕事リタイアしちゃうと
もうやることがなくて、そして下ってずっと行って行っちゃうっていうケースが多いんですね。また次の目標を見つければいいんです。ただそれはリタイアしたらリタイアする前のがむしゃらにじゃないんですよ。がむしゃらに頑張るっていうことから解放されたんだから。また違った第二の人生が頑張らないっていう目標ですよ。私はね、もう65年を超えて思ったの、頑張らない目標ってありがたいなってつくづく思う。若い時は頑張ったと思う。頑張らなくていいっていうことをね、年代に合った目標をゆっくりできるって、だから年代がいったらいった目標を持ってゆっくりして、そして周りの人を助けて、できるだけ生きやすくなれるように、クリスチャンだったらクリスチャンって楽しいよっていうことを言えるような先輩になりたいなってこう思ってるんですね。思ってます。まだまだ天国行くまでまだまだですからね。でももういつか神様がご存知だから。でもクリスチャン楽しい、クリスチャンになってよかった、本当に肩の荷を下りて頑張らなくていいってこと。だからね、バランスなんですよね。ストレスフリーになってよかったで、ストレスフリーすぎて何もやることがないと落ち込むらしい。あるって、だからクリスチャンと幸いし、祈れるでしょ。もし体が弱くなって人のために祈れるじゃない。私は体が動けません、でも祈れますって真剣に祈れるでしょ。やることがあるんですよ、天に召されるまで。つまり徐々に上に上がっていくって、なんてクリスチャンって幸いだなって思わされます。そして3番目がね、愛なんですね。愛です。愛はもちろん神の愛です。神の愛があって、神の愛によって信仰を持って、神の愛によって希望を持って、愛が信仰と希望を結びつけてるんですけども、神の愛が土台にあるってことです。神の愛を実感する。で、このヨハネによる福音書の13章の34節、はい、あなた方に新しい戒めを与えましょう。互いに愛し合いなさい。私があなた方を愛したように、あなた方も互いに愛し合いなさい。新しい戒めなんですよ。キリストが愛したようにあなた方も愛しなさいというのは、キリストは私たちのために犠牲を払って許してくださって、そして恨んでない、私たちをね恨んでない、全ての罪を許してくださって、必要な時に必要なものを備えてくださるイエス・キリスト、そのキリストの愛によって私たちは愛し合っている。だからイエス様は人に裏切られたけども人を恨まなかったでしょ。私たちはね、人に裏切られることがあるでしょう。ないって言わない。クリスチャンになったから私何にも悪いことしてないのに人に裏切られましたって経験あると思う。その裏切った人はクリスチャンであるとかないとか関係なくよ。人は罪人だから。でもたとえあなたは裏切られたことがあったとしても、私たちは人を裏切らないようにしましょう。裏切られた方がいいですよ。裏切らない方がいいですよ。裏切られても自分で裏切らない。そういうの神の力によってですよ。もしイエス・キリスト知らなかったらね、裏切られたらじゃあ返してやろうとかね、裏切ってとか悪口あの人こんな悪い人でしてってこうゴシップというか噂を。でも私たち言わない。自分が裏切られて悪いこと言われても絶対言わない。自分で止まる。言うんだったら結婚されてたらパートナーぐらいですね。でそのパートナーも口が軽くないことを願います。本当の話ですよ。パートナーによるんですよ、皆さん。笑ってください。自分は言わないけど、パートナーぐらいに言わないとって思うじゃない。でそのパートナーが口が軽くてペラペラ言って誰が言ったんだって言ったらって言って、これがパートナー言わなくなるでしょ、ね、だから口の軽いパートナーじゃないことを願って、でも結婚してるってことはそういうことも言えるってことだからいいんですけどね、やっぱり言わないことですよ。だからいろんなことは自分で、そしてイエス・キリストに言えばいいじゃないですかね。祈りの中で個人的に静まって、こんな辛いことがある、裏切られましたとか、もう何でもいいんですよ。何でも別に独身だと独身で神様に正直に、嘘のない人生、クリスチャンは嘘のない人生、それがね疲れないんですよ。結果かっこつけてね、メッキみたいにしてるとね、見栄を張ってるとね疲れるんですよ。見栄を張ってきて1年が持たない。1年も月に1回ぐらいあんだったらまだ持つけども、毎週会ってたらもうメッキが剥がれてるんですよ。教会なんか毎週会ってたら3ヶ月でボロが出てる。本当の話で毎週会ってて、毎週礼拝に休まなければならしよ。
月に1回しか行ってませんとわからない、全くわからない。でも毎週熱心に来てたらボールは3ヶ月で出るんです。でいいんですよ、それを別に隠す必要ないでしょ。我慢はダメ、我慢しちゃうと爆発するから。だから夫婦も我慢したら爆発するから。で小出しに爆発したくて我慢しないってことで、喧嘩もうちは小出しに喧嘩してるから、仲がいいのか分かりませんね。喧嘩しないって言ってるわけじゃないね、小出しに喧嘩してるからで我慢しないからね。でつまりイエス・キリストが私たちのために十字架にかかって死んでくださったって、私たちが罪人になった時でしょ。このままでいいって、自分のままでいいって、自分のままでいいんだなって、自分を大切にする思いがあって、そして自分を肯定してきたら、そうしたら徐々にだんだん変えられていきますから。この根底が自分が嫌いだ、自分を受け入れられない、神様が愛してくださってるって言っても洗礼も受けてるんだけど、受けただけ名ばかりで全然心の中に分かってないという人はやっぱり成長が遅いよね。でも成長しないって言ってるわけじゃないんですよ。正直がないもん、最初から見え張ってれば、見え張らないで正直にしてたら、そして私たちはそういう人を変えることはできないから、変えようと思わないのと。私たち神様ではありませんので、皆様人を変えることはできません。もちろんいろんな人がね、私たちのサンドペーパーとして磨く、大量サンドペーパーできれいに磨くじゃないですか。そういうヤスリの働きはするけど、相手を変えることはできない。例えばあなた苦手な人がいると、ちょっとムカつく、あなたのサンドペーパーとして私を磨いてください。キリストの愛を実践できるように、許せるように、最低恨まないように、悪口がないようにって神様に祈れるでしょ。それでもうだんだんそういうこと祈らなくてもしなくなってる、思いもしなくなってる聖霊の働きです。それはやっぱりそういう人がいるってこともある時はいいんですよ、自分が成長するために。なかなか全くそういう人いませんっていう人はもちろんそれはいいですけど、また将来出てくるかも分かりませんので、とにかく人生で大切な3つのことは信仰と希望と愛です。そしてこの最初の御言葉、その中で一番優れているのは愛です。一番優れて愛なんですよ。やっぱしいつまでも残るのは3つなんだけど、これが一番大切なんだけども、優れている愛、キリストの愛です。そのキリストの愛が私の中にだんだんなくなったら、自分の自己中のイライラするそういうものがだんだんなくなってきます。それで神の助けによって、そうだな、自然と祈れるな、その人に見せるための祈りではないなっていうのが分かっています。この大切な3つのことを持って、私たちまた新しい習慣、職場で、また地域で、そして家庭で、そして家族の中で神の助けによって前に進んでいきましょう。お祈りいたします。こういうわけで、いつまでも残るものは信仰と希望と愛です。その中で一番優れているのは愛ですと、私たちを愛してください、十字架にかかって死ぬほど愛してくださったイエス・キリストのおかげで神の愛が分かりました。そして全ての罪が許されました。自由です。そして未来があります。未来は輝いています。安心です。不安ではなくって心配すると希望があります。どうぞここにある一人一人自分に合ったまた個人的な願いを持って具体的な一歩一歩行動に移すことができますように助けてください。また焦ることがなく、今いる場所で神にある歩みを、神の愛をしっかりと受け止めて進んでいくことができますように祝福してください。主イエス・キリストのお名前によってお祈りいたします。アーメン。